世界のジャパンチャンネルへようこそ。ナビゲーターのレイナです。夏の風物詩の一つに怪談があり、日本に古くから伝わる妖怪などの話を聞いて夏の暑さを忘れる人も多いのではないでしょうか。種族としての日本三大妖怪は鬼、カッパ、天狗とされ、キツネ、タヌキを加えて日本五大妖怪と呼ばれることもあるそうです。そんな日本の妖怪は外国人向けに様々なものが紹介されていますが、特に中世で名を馳せた日本三大妖怪は海外で大きな話題となっているそう。今回は日本の妖怪に関する話題と、それに対する海外の人たちの反応をご紹介させていただきます。この動画が少しでも良かったなと感じていただけたら、チャンネル登録と高評価ボタンをお願いいたします。それでは行きましょう。日本三大妖怪は諸説ありますが、文化人類学者、民族学者の小松和彦氏が定義した三妖怪、酒呑童子、玉物前、大竹丸は中世の日本で恐れられていたようです。この日本三大妖怪が海外で取り上げられると、ある共通点が話題となっていました。その共通点を探す楽しみも踏まえて、まずはそれぞれの妖怪の伝説を簡単にご紹介していきます。酒呑童子、元の名を外道丸といい、美男子で艶やかな容姿の稚児であったという記録が残っているほどで、大変モテたそうです。外道丸は数多くの恋文をもらうのですが、読みもせずにかずらの中に入れていました。恋文をくれた娘がある日、外道丸に恋焦がれるあまり死んでしまいます。外道丸はカズラから急いで恋文を取り出すと、その恋文からは恨みの炎が燃え上がり、外道丸を包み込むと鬼の姿へと変えてしまったのです。神通力を持つ本物の鬼になると、酒呑童子と名乗り、夜な夜な都に現れては姫をさらって食べ、金銀を強奪するなど数々の悪事を働きます。玉物前、玉物前は人間に化け、平安末期に鳥羽上皇の長期であったとされる九尾の狐の妖怪。玉物前を寵愛するようになってから、上皇が原因不明の病に伏せるように、陰陽師阿部の康成が真言を唱えると、玉物前は本来の姿九尾の狐に戻り、正体を見破られます。九尾の狐の姿となった玉物前は逃走し、近づく人間や動物などの命を奪って人々を恐れさせましたが、那須野で発見されると阿部の康成らが討伐に向かいます。激しい戦いの末に九尾の狐が息絶えると、巨大な毒石、殺生石になったのです。その殺生石は鳥羽上皇が防御した後も近づく生き物の命を奪う妖力を放ち続けて、周囲の人々を恐れさせました。大竹丸、大竹丸は桓武天皇の時代に伊勢の国鈴鹿山に住んでいたとされる鬼神で、日本最強の鬼神魔王とも呼ばれており、強大な力と能力を持っていたそう。山を黒雲で覆って暴風雨や雷鳴、火の雨を降らせるなどの強力な神通力を操り、鈴鹿峠を往来する民を襲っては金品や食料を奪っていました。大竹丸が最強と言われる最大の理由は、三名の剣を持っていたからで、この剣は鈴鹿御前という女神が持っていたとされる三振りの剣のこと。大竹丸を倒すには、この三名の剣の守護を解かなければいけませんでした。そしてなんと大竹丸は、その女神である鈴鹿御前に恋心を抱いていたと言われています。そんな鬼神、大竹丸の討伐を命じられた坂の上の田村丸は、大竹丸唯一の弱点である鈴鹿御前に会いに行きます。そして二人は大竹丸を倒すために結託し、剣を奪い返すことに成功して倒すことができたのだとか。以上、三妖怪の話を簡単にご紹介しましたが、三つの内容のある共通点は分かりましたか？それは女性です。酒呑童子は女性の怨念により鬼にされ、鬼になった後は女性をたくさんさらいました。玉物前は
その美しさでたくさんの男を惑わせ、ししてなお石で人々を呪おうとします。大竹丸は強大な力を持っていたにもかかわらず、一人の天女に魅せられ大切な剣を渡してしまったことで歯車が変わっていきました。中世に恐れられた日本三大妖怪の共通点が女性であることに対して、海外からは様々な反応が寄せられていましたので、その一部をご紹介します。酒呑童子は元イケメンだったのね。ラブレターをいっぱいもらうほど素敵なら実際に見てみたかったわ。でもラブレターは読まずに放置していたんでしょ。いくらイケメンでもそれはちょっと。女の子は外道丸が好きすぎて死んじゃったのかい。俺には理解できないな。私は気持ちがよくわかるわ。好意を無下にされたら悲しいもの。恨みの感情が生まれるのも理解できる。鬼になるくらいの強い怨念だなんて、女性の恋心はおっかないな。酒呑童子は鬼になってからやけになっちゃったのかな。同情はするけど、だからといって悪いことばかりするなんて許せない。若者や姫を狙っているから、かつての自分の容姿と鬼になる原因となった女性への執着心なのでは。そうかもね。でもそれって女性に対して冷たく思いやりがなかった結果じゃない。女の子が死んでから慌てて手紙を読んでも遅いのよ。玉物前って上皇が寵愛するほど美女で魅力的だったんだな。ぜひお目にかかりたいものだ。正体が九尾の狐だったのだから、うまく化けられるのは当然よ。外見だけに惑わされていると上皇みたいになっちゃうわよ。九尾の狐って中国やインドでも同じように国のトップに取り入って多くの人の命を奪ってきたんだぞ。それから日本へやってきて玉物前になったんだね。それぞれの国に伝わる物語も気になるわ。九尾の狐は死んでから石に化けたのか。とんでもない力だな。どれだけの命を奪えば気が済むんだ。生き物を殺す石って名前からして怖いよ。長い間ずっと恐れられてきたんだな。美人には気をつけようと思った。大竹丸は鈴鹿御前に恋をしていたのか。魔王も美しい天女にはかなわないようだね。彼女に見合うため美しい人に化けていたようだけど、姿を変えても数々の悪事は消えないわ。女性ってそういうところは見抜くものよ。確かに恋愛において価値観が同じことは重要だな。でも鈴鹿御前の好みが田村丸だっただけじゃ。鈴鹿御前って作詞だね。駆け引きがうまい。美人はモテる秘訣をよく知っている。田村丸と鈴鹿御前が結託したことで大竹丸は倒されちゃったのか。なんだかよくある切ない恋愛話みたいだよ。大竹丸の敗因は天女に見せられて大事な剣を渡してしまったことだよ。恋愛にうつつを抜かすのもほどほどにしないといけないね。妖怪もまるで人間みたいだな。女性はいつの時代も美しくてちょっと恐ろしい。以上が海外の人たちの反応です。三妖怪の共通点である女性について様々な反応があって面白かったですし、日本で恐れられていた妖怪たちもまるで私たち人間みたいでしたね。人間味あふれる妖怪たちは他にもたくさんいそうですし、日本の文献や伝承に残されている妖怪は1500種類以上もいるそう。そこでここからは有名な妖怪8選を簡単に紹介していきたいと思いますので、一緒に見ていきましょう。1、カラス天狗。鳥のようなくちばしを持った顔で山伏の姿をして山奥に住んでおり、空中を飛び回ることができます。鞍馬山のカラス天狗は牛若丸、後の源義経に剣術を指導したそう。2、カッパ。川などの水辺に生息し、好物はキュウリ。全身が緑色で頭には皿があり、乾いたり割れたりすると死んでしまいます。亀のような甲羅とカエルのような水かきがあり、相撲が得意なんだとか。3、ぬらりひょん。夕暮れ時に人の家へ勝手に上がり込み、
家人を装ってお茶を飲んだりするそうです。妖怪の総大将と呼ばれており、ゲゲゲの鬼太郎では鬼太郎の宿敵として登場。4. ダイダラポッチ。山に住む巨大な妖怪で、山や湖を作った伝説が各地にあり、人間の土木工事を助けるなど割と好意的です。もののけ姫に登場する獅子神の夜の姿としても描かれています。5. 土蜘妖術を使える巨大な蜘の妖怪で、さまざまな機械現象を巻き起こす厄介な存在で、糸を駆使して相手の動きを封じるそう。 6. ヌエ得体の知れない妖怪として恐れられ、顔は猿で胴がタヌキ、手足は虎で尻尾が蛇という奇怪な姿をしているそう。ひょうひょうと不気味な声で鳴きますが、虎つぐみに似ているので、もしかしたらヌエの正体かもしれませんね。7. 座敷わらし。東北地方に伝わる妖怪で、目撃談は多く、見ると幸福が訪れて家に富をもたらすそうです。いたずら好きな子供で、足跡を残したり夜中に大きな音を出したりして遊びます。 8. アマビエ。鳥のようなくちばしを持つ半人半魚の妖怪で、海中から光を放ち、豊作や疫病の予言をしたそう。2020年以降は疫病退散にご利益があるとされ、日本で大きな話題となりました。これらの妖怪は様々なところに出現しますが、共通して物事の境界に現れるようです。日本では古来より、あの世である常世とこの世の移し世という概念があり、普段はほとんど行き来ができませんが、それぞれの境界では世界が曖昧になりがちです。もしかしたら私たちが気づいていないだけで、毎日のように妖怪たちと出会っているのかもしれませんね。動画を最後までご覧いただきありがとうございました。この動画が少しでも良かったなと思っていただけましたら、グッドボタンとチャンネル登録をお願いします。当チャンネルは毎日更新していますので、またのお越しをお待ちしています。